今日の朝飯は残り物です。焼いていくぞ。うわ、すげえ。油がすごいです。よっ。おりゃ。打ち込むか。やばいな、これ。うい。これはやばすぎる。よっ。あ、2枚取れちゃった。ああ。すんげえ柔らかいぞ、これ。巻いてだね。よっ。いただきます。やば。油すげえうめえ。これはテロいな。テロい。うまっ。うまっ。